おい、おやじ、サイバチョイチロ、それに潜在門どのまで。おお、ソマ、塩見の弟子にリベンジできたんだってな。よかったじゃねえか。バシャってすんな。なんだよ、いつも急に出てきやがって。君の虜になってしまえば、きっとこの手は崩れちゃうだろう。見たり、勝負の出しにしたり、ユキヒラを好き勝手にしすぎだろ。 お前もしかして勝つ自信ねえのか。うわ、情けねえぞ。俺はこんなやつが息子なんてよ。おっしゃってすんな。るっせえ勝つは勝つに決まってんだ。ていうか、もう我慢ならねえ。そば、お前もっと俺の行動に合わせて動けよ。親父こそ基本のレシピと全然違う手順で滑っちゃねえよ。うるせえ、お前はサポートだろ。うまいこと汲み取れ。無茶言う。道具を置いてたから調理中じゃなかったってことでセーフだろ。そんな、まあいい勝手思ったよ。 よくできた弟子だったしね。けど俺はあいつに別れを告げた。あ、なんで。なんだよ。人が質問してんのに頭わしゃってすんな。決めたんだよ。帰る家があるのにいつまでもフラフラしてねえで、ちゃんとユキヒラのことをやるってな。俺がまだ小さい頃か。